早く行けばそれだけカカアの顔を見るのは早まるってことじゃ。それが聞いこるやつがまだ来ませんでよ。ゆっくり草ないからな。それはありがとう。おぎり。それやったら行こう。おい。おい、狭いりすんのにな。物取るとき、うん、な。それに引っ換え、わしの愛か、わしに言え。恐ろしいこと言うなよ。お前、ようあったな。すぐそこのこと。わしますやんか。そうだね。失礼します。男らしく、男らしく。あ、まあ、飲めてみないもんな。最後わし教えてもろとかんと口合わせとかんと。そうねっ、せやから。うん、違う盛大やから。せやから。はい、歩いてや。分かった頼むで。なかなかええ男ですやろ。今度は首で止めとくわ。アホか。ほらほら、今日だ。土産や、土産。何やねん。俺が敗成功でな。あ、これ餃子さんか。お札さんや。お札さん。えらい。それにしても疲れたわ。あったすんや。明日からちゃんとやるわ。あんからしなおやす。それ働きなはれやったわ。頑張ってますからな。待て。してもらおうかい。そういうことやって仕事休ましたねや。その明日からはちゃんと働いてや。ああ、それなのわしはそんな男やと思っていたのか。あんた、それやったら待って、これからお風呂行ってきます。ああ、ゆっくりじゃ、ゆっくりじゃ。ああ、やばいわ。いやいや、せえ。お経。違う、座経や。ちょっと何してんの。これがバレたら。いや、知らない。両方ともおかんやないか。え、両方ともおかんやないか。でも嘘を言うたことは。俺が一番大きな嘘だよ。味噌で持ってきてやる。お前のヒゲ剃りに来たわけだ。何やねん、お前して。あんな、ちょっと待って、今一緒に行くんか。おこ、あんま言うな。何を言うてるよ、押したやろ、押した。お前にはええ早く言ったで。なんで帰らない。帰るって、帰っちゃあかんねん。お前はもう帰る。傘がかぶれなくなるんですよ。やかましいから。あるぞ。あの大きい。あれ、あれが。うわ。だからほら、神様の前ですよ。
神様の前であんたそういう摂取をするんやったら気分なくはありませんよ。そうだろ、摂取をする前にな。そうそう、邪魔をする前に。今ここにいるメンバーは、まあ、以前もね、合同公演とか、いろいろやらせていただいて、まあ、気心の知れたメンバーなんですけれども、今日はあの劇団美宝さんから、皆様にお力をお借りして、今日公演させていただくんですけども、まあ、やはりあの違う劇団の方々とお芝居やるというのは本当に、楽しい。まあ、勉強するところも本当にたくさんありますし、はい、まあ、ここのメンバーはあの勉強するところない勉強するところも多々ありますけれども、はい、刺激があっていいですね。そうですね、やっぱり、仲間といいましてもやっぱりライバルなところもありますし、そうですね、まあ、それぞれが力を出して、頑張ってますけれどもね、楽しいですね。毎日が遠足のような感じです。普段あまり人数の多い劇団ではないんで、座長が主役をすると役が足りなくなったりとかっていうのもあるんで、僕がやらせてもらってるのが出たがりなんで。いや、あのね、はっきり言ってあんまり好きじゃないんですよ。あんまり好きじゃない言うてもうた。ズバリズバリ、客さん、ズバリ期待言う。あんまり好きじゃないんですね。今これ見た人ひっくり返ってる。絶対見たテレビの前にひっくり返ってる。あんまり好きじゃないですね。はい、まあ、やはりお芝居あって、舞踊があって、歌があってっていう、まあ、感じですね。そういう感じで、まあ、子供の時から、まあ、歌ってるからですね、そのままの延長みたいな感じですね。はっきり言って大嫌いですね。そんなに下手ではないと思うんですけど、上手い人がそばにいるんで、まあ、霞んでしまうんですね。俺が。酒強いですかって僕らの二人飲まないんで、飲まないって言う、僕らの飲まない、飲めないんで、お酒が、ここ二人が、ここ二人が飲んで酔っ払って朝方俺の部屋に来るみたいな。そんなパターン。コーラやったら2リットルぐらい受けるから。まあ年かさという年だから年だけは勝る。俺は顔の長さかな。いや、それは俺も入るけど。背の低さかな。ちょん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 だね。一番若いです。おお、多分一番おでこが広いと。でこの平さんです。演劇の初めて、乗せていただくんですけれども、まあ、衝撃
で、頑張ってます。また今月は藤波劇団の座長です。二代目瀬川慎太郎座長も1ヶ月間出演していただきまして、また梅野美玲ちゃんもおりますし、まだまだ衝撃を知らないお客さんも本当にたくさんおられることだろうと思いますけれども、これからも頑張ってまいります。衝撃も13年、今年で、経ちますけれども、頑張って、お芝居の方また舞踊賞の方で、進んでまいりますので、どうぞよろしくお願いいたします。そうですね、前回遠藤さんに出させていただいて、でそれで初めて見たっていうお客様も何人もいらっしゃいまして、で本当に嬉しく思いましたけれども、またこれを機にですね、いろんなお客さんに瀬川慎太郎という役者がいるってことも知っていただいて、でまた私の劇団でもあります藤波劇団も見に来ていただけたらと思います。そして今お世話になっております衝撃も本当に素晴らしい劇団なんで、衝撃さんにも応援に来ていただけたらと思いますんで、よろしくお願いいたします。どうも、衝撃の副座長沢村蓮です。まだまだ知らないお客様たくさんいると思います。劇団衝撃一度見に来てください。お待ちしております。梅野秀夫です。今衝撃で頑張ってます。よかったら皆さん見に来てください。応援してください。よろしくお願いします。終わりや。楽しかったですね。付き合ってもらってね、やった芝居なんですけど、本当にすごく楽しく楽しんで帰ってもらうのが一番大好きなんで、お客さんよかったです。総座長と座長と花形と一緒に舞台出させていただいて、いつもながら刺激になる勉強になりました。ありがとうございます。また楽しい舞台ができればいいなと思ってます。ありがとうございました。楽しかったですね。いや、舞台って本当に素晴らしいですね。さっきも言いましたけど楽しかったです。ただそれだけ。ありがとうございました。今日は劇団美宝の志保智也総座長、そして一条慎吾座長と一条悟る花形に、今日はお忙しいところ、私の衝撃の舞台に、また篠原演芸場の舞台に、出演していただきまして、お芝居と、舞踊賞の方、楽しく本当に過ごさせていただきまして、本当にまだまだ、勉強するところも、僕自身もありますけれども、やはり、若い方の舞台を見て、勉強してもっともっと頑張っていきたいとそう思いました。はい、楽しい舞台、また、機会がありましたら一緒に舞台で、踏んでいただきたいと思います。どうもありがとうございました。もう入ってますか？ここに入ってるんですか？はい、入って、あ、じゃあうるさい。劇団美宝総座長の志保智也です。よろしくお願いします。座長一応慎吾です。お願いします。はい、本当に一言で楽しかったですね。しかないですね。はい、もう普段から仲良くさせてもらってるんで、はい、楽しくてやっぱ勉強にもなりますし。ですね。はい、ですです。もう個々のやっぱり、ね、しかね、できないはあるんで、うん、僕にないものをレンちゃんが持ってたりもしますしね。はい、
そうですね、難しいですね。それを同じことやろうとしても同じものにはならないし、自分がまた違う方向に行っても、ね、またカラーが変わってきちゃってお客さんがうんってなっちゃうんで。どうですか。ですね。この人はもう3枚目なんて大事です。沢村蓮です。でしょうでしょう、まあ、蓮ちゃんが当てた芝居なんで、ねえ、はあ、素晴らしいと思いますね、はいはい、そうですね。昨日来て稽古させてもらって、僕はこのお芝居付き合うの2回目なんで、はあ、うちの兄貴が初めてですね。で、 ね、でもいいキャラでした。ありがとうございます面白かったです。鈴ここでドリフかなみたいな感じで、はあ、楽しかったです本当に。あ、どうも。でしょうね。はじめまして。まあ雑誌の方は毎月見させていただいております。はい。またね、劇団 B4 を知らないお客様もたくさんいらっしゃると思うんで、まあ、そういうお客様にも、まあ、一人でもね、多くの方に知っていただきたいと思う、頑張っておりますんで、はい。もしよかったら、まあ、こんな、まだ2人しか見てないと思いますけど、うちの劇団もそれぞれのカラーがありますんで、はい。僕は、でうちの兄貴はもう3枚目キャラで、はい、でまあ、男一本で通してる、はい、兄貴ですので、僕は女方やったりとやってますけども、はい、まあ、うちの劇団にもカラーもございますので、はい、まあね、見ていただけたら楽しんでいただけるかなと思いますね。思いますね、はいはい、ぜひ見に来てください。その時にはぜひよろしくお願いします、はい、ありがとうございました。